他の事務所で練習生としてやっていましたね。はい、やっていました。でもなぜ出ることになりますか？落ちてしまって、結構やる気をなくしてしまって、もうやりたくないなって思ったんですよ。自分の夢やその目指しているところが、やっぱなりたいのはやっぱアイドルだなっていうふうに自分で考えて、またちょっとここに来ました。大丈夫かな。すごい優しかったです。家に帰ったらしっかりとその自分のおじいちゃんに挨拶ができたらいいなと思ってます。他に何もいらない、また先求め Because we're one of a kind 誰にも基本ができてないです。どうして落ちたか理解してます。でも教えていたいですね。本当に切実に一生懸命習う気持ちを持ってますか？はい、あります。確実ですか？はい、選びます。僕は地域予選で指摘したところは本当に良くなりました。君色に染まってゆく君も僕に幸せになれる気がするよ。僕は地域予選の時2つを指摘しました。でもその2つがまだ大きく変わっていません。よぶん、おはようせよ。ワンチャンリポーター、略してワンリポの時間が始まりました。チワワです。体は小さくても勇敢な一面もあるよ。飼い主になってくれたら僕の最高級の可愛さで癒してあげる。あ、うやられちゃいます。お、やられちゃいます。バイバイ。これをダンスしながらもやらなあかんし、そうやって一発で合わせなあかんし、やばいね。そうだろ、寝れんな今日。今日寝れんわ。やる練習するとも、みんなが寝たいなら寝るでもいいけど、俺はちょっとやる。俺はやらんと、やらんと無理じゃない、正直。あんなに好きだと言って永遠を誓い合ったのに、 I'm gonna be okay。Tell me why どうしてこんなに make me cry。 もう君なしでも、君なしでも必ず I do it。 あ、ここから始まるんだなっていうことを改めて思った日でもありました。이거를지금잘안줘그래서아그렇지위로하늘이없잖아하늘音程もそうだし、あとはリズム感もそうだし、体力がないことだったり、そこをもうちょっとこううまく鍛えれるといいなと。正直ランク的にはすごい上位を取りたいし、そのためにはもう周りより倍以上は練習しなきゃいけないなと思って練習をしました。素晴らしかったです。これは努力です。間違いなく努力です。
切実な努力です。メステンション上げると余裕感、あとは、全部2番 OK。It's raining. 正直ちょっとこれは恥ずかしいんですけど、あの春はものすごく大好きです。これみんな見るもん、知らなかった。頑張ろうぜダチよ。恥ずかしい。ゆうが前の事務所を出ることになった時の絶望感と劣等感で本当に辛かったよね。でも前みたいに夢を追いかけるという努力をしている姿を見て、家族みんなで精いっぱいバックアップしていこうと思いました。5位、おめでとうございます。ゆくんです。おめでとうございます。正直自分はデビューできるとは思ってなくて、デビューメンバーに選んでいただいて期待に応えるようにしっかりと活躍できたらいいなと思います。そして、今まで一緒にチームをしてきた人たちだったり、あとは一緒に練習をしたみんなにもしっかりとありがとうと伝えて頑張っていきたいなと思います。ありがとう。